マジカルラ王は麺を茹でるときに紫キャベツを入れてこうやって混ぜて、キモい！青くなったよマジカルラ王。この茹で汁をスープに注ぐと色が変わって、こうやって盛り付けて、紫になったよマジカルラ王。途中まで食べたらこのお出汁を入れると色も味も変わって、さらにうまい。ピンクになったよマジカルラ王。おかわり。作って楽しいマジカルラ王。